皆さんこんにちは、岸真紀子です。あ、わかりましたか。そうです、私は大阪出身です。だからというわけではないですが、岸ゼミのコンセプトはプレイフルです。プレイフルに学ぶというのは遊ぶように学ぶということで、生成の心理学に基づいたものです。今まで私たちは学校教育の中で先生の言われたように言われたことを学んできませんでしたか。私たちが生きる社会は急速に変化をしています。これをこのやり方で学んだらいいということを断定することはできません。変化し続ける社会の中では、情報や知識を受け取る、獲得するという学びだけではなく、それを生成する学び方が必要になってきます。問題解決もその一つになります。岸ゼミの3年生春学期は、さまざまなテクノロジーで遊び、何か新しい活動を生み出します。やり方を知らないこと、経験をしたことがないことに取り組み、そこから生み出す苦しみと喜びの両方を感じてもらいたいと思います。そしてうまくいかない葛藤や、それを乗り越える喜びを通して、共同するということ、創造するということの可能性、そしてそれを生み出す仕組みや環境について、生成の心理学と関連付けながら理解を深めていきます。そしてそういった生成する学びを私たち自身が生み出せるような技を学びます。この技を学習環境デザインと言います。学習環境デザインは教育工学の研究領域の一つです。教育工学は問題解決の学とも言われています。私が教育工学に関心を持ったのは、2002年から2011年の内戦が始まるまでのシリアでのパレスチナ難民の教育開発でした。当時難民キャンプにはインターネットが開通し、コンピューターを活用した教育が始まりました。それまで自分たちの祖国を知らずに育ったパレスチナ難民の子どもたちは、インターネットが見せる祖国パレスチナに感動していました。加えてインターネットを通して日本の子どもや他の難民キャンプの生徒とつないだ共同学習を実施しました。多くの難民の子たちは難民キャンプの中で生まれ育っていきます。インターネットを通して日本や他の地域に友達ができ、彼らの学習意欲がぐんと上がりました。もっと英語で話せるようになりたい、もっと自分たちのことを伝えれるようになりたい、写真や映像で紹介したいから機器の使い方を学びたい、算数の問題の出し合いっこをするんだと、生徒たち自身が学びたいことを見つけるようになりました。この時私は、人は学びたいと思った時に学び、変わりたいと思った時に変われるんだと、学習環境の重要さを実感しました。そしてテクノロジーはそういった環境の一部になるということを知ったのです。今では学生たちと一緒にそういった学習環境を生み出すデザイナーとして、実践的に学術的に取り組んでいます。例えば鈴木さん、彼の関心は対話を生み出すファシリテーションです。グラフィックファシリテーションの理論と方法を学び、自らそれを実践しながら研究をしています。他にも教材開発、テクノロジーを活用した学校支援、途上国の教育支援、映像やマルチメディアの制作などもゼミ生の研究テーマです。ゼミではそれぞれの研究を国内外の学会で発表したり、卒業論文や卒業制作としてまとめていきます。さあ、いろんな経験をしましょう。そしていろんな問いを持ちましょう。知識を生み出すことも、問題を解決することも、大切なことは問いを持つことです。問いは世界の見方、考え方の枠組みです。世界の見方は無限です。与えられた枠組みではなく、自分たちらしい枠組みを見つけていきましょう。
岸ゼミでは遊びながらこんな風にもあんな風にもと世界や日常生活を見る枠組みを生み出していきたいと思います。様々な新しい活動を一緒に生み出していきましょう。